こんにちは、はじめ社長です。皆さん、サランラップ知ってますでしょうか。はい、こちらのこれでございます。もう料理とかでもう間違いなく使われるんですけども、野菜とか果物の鮮度をキープするためにこうラッピングするやつでございます。まあ一般的にはあんまね取りにくいやつですね。まあ一般的にはそういう調理用に使われるんですけども、まあYouTuber御用達のドッキリ道具でございます。よくおるんですよ、こういうつまらんドッキリする YouTuber が。もう見てられへんですわ。こうやってサランラップを出して、なんか、こういう感じでガムテープ貼って、でも透明だから見えないわけですよ。それをいいことに、このドッキリのターゲットに向かってこうやって、やべ、失敗した。本来だったらあれで、うん、なるわけですよ。今日だって、面白いだからなるか、ね。そんなドッキリ。生ぬるい！というわけで私は思いました。あのドッキリの何が生ぬるいかっていうと、やっぱ、わかるんですよ。人の目ってそんなにバカじゃないっすよ。さすがにサランラップが貼ってあったら透明でもわかりますし、ちょっとね、成功する可能性が非常に低い。私は断言します。YouTube に上がっているサランラップドッキリのほぼ 98% はやらせです。間違いないでしょう。そんな生ぬるいドッキリ僕したくないんで、今回はサランラップを使ってもう確実に成功する、かつもっと驚くドッキリを仕掛けようと思います。名付けて！車衝突ドッキリでございます。すごい。まあ、ドッキリの説明をしましょう。今からサランラップを車庫の入り口にバッと貼ります。で、ターゲットに車ちょっと車庫入れといて、つってこうバックするんですけども、車からだったら多分、サランラップ全然気づかないと思うんですよ。人間の目で見るより多分車通して、あのバックモニターとかで見ると全然多分わかんないと思うんで、それでターゲットはそのまま車をバック駐車して何もないって安全確認しながら行くんですけども、ドン！なぜか、事故ってしまう感覚に襲われる。いやー、怖いですねー。これであればもうサランラップがバレる可能性もかなり低いですし、直接当たるんじゃなくて車を通して当たるんで、なんか間接的なヤバさ、そして車をぶつけてしまったという恐怖、もうドッキリ的にはいろんな要素が全て上を行ってるんで、これを越すサランラップドッキリほぼないかなと思っているぐらいでございます。では早速仕掛けに行ってきましょう。はい、そういうイメージで貼っていこうと思います。なるべく綺麗に貼った方がいいですよね。薄く綺麗にここに貼ろうと思います。見えない。これあれだね、光の影響な気がするんだよね。外からだとめっちゃ分かったんですけど、ね、内側からだとこれ分かんないですよ。マジ分かんないけど。マジ分かんない。もうちょっと強度高めましょう。こんにちは。今、見えない、塗装すんなに見えない壁を作ってます。こっちから見えないでしょ。はい、そっち見てみる。めっちゃ見える。光の影響だね、多分。はい、というわけでですね、内側だったら分かんないんですけど、外側だとやっぱりちょっと反射がやばすぎてめっちゃ分かりますね。まあでも多分車のバックモニター越しだと分かんないと思うんで、早速ターゲットに仕掛けていきましょう。ではターゲット呼んでいきます。大地くん、はい、ごめん、なんかね、はい、大家さんがなんか車移動してって言ってんだ。車、うん、ちょっと来て来て、あの今前に止めてるよ。なんか多分場所がないから、とりあえず2号室の後ろでいいよ。2号室の後ろ、待って、足届かんな。多分このままバックで入ってもらって、こっち大丈夫、バッチリ全然大丈夫ですよ。だって目視で入れたやん。目視で入れたやん、気合で。目視で、ちょっと一回切り直して。いいよ。めっちゃ大地くんのスーパードラミングテクニック任せてね。よっよっ、あ、よいしょよいしょ、あ、よいしょよいしょ、あ、どっこいしょ、どっこいしょ。もうここで一回戻すと、どっこいしょ、どっこいしょ。これまっすぐでいい？うん、まっすぐでいいよ。ん？なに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 ？なになに？なに？
何何これ何これ。はい、というわけで嘘でしょ。車を駐車場としたら見えない壁ドッキリでした。待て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 待